おめえはオラに勝てねえ。ありゃはっはっせいあらオラの全力だ。おめえはオラの勝ちだ。バカだ。修行の成果を見せてやる。みんなの幸せ、僕が相手だ。まずお前から始末。逆流の恨みをたっクソッタレが僕が相手だ。逆流の恨みそろそろ終わらせてやるぜ。神を前にして思い上がれ。